助かったよ。ありがとうゆきうん私もみんなと一緒にいるの好きだし気にしないでそれにまた絶交されるのはいやだし <laughs> ごめんって私たちだって別に本気だったわけじゃないからえ 無言でついてこられると逆に怖いんだけどうーんそうなのえっと迷惑言ったかキヨ君もみんなと仲いいし大丈夫かなって思ったんだけど僕は構わないぞもう新聞部の準レギュラーみたいなもんだし私も大丈夫だよくずみてはいた方が ユキコも楽しそうだし 友達と仲良くなってこっそり連絡取り合って裏でエロいことせまくってたらどうするつもりだそれでもいいのか 幸せってウヘヘヘヘヘままあそう言われると今が最高に幸せかもだからさ新聞部でもないのにペれマすのはユキコにも悪いんじゃないかと思ってえどうしてそんなこと言うのユキコだけじゃないよ彼女を勝手に借りてるわけだからくずみくんにも申し訳ないなってくずみくんはどう 過ごしたいなーとかは思ったりしないユキコはずみくんと2人きりで過ごしたいとか思わないだな今日だってもしかしたら2人きりで過ごせてたかもしれないんだぞそれはずるいよそりゃ私だって。 ひよくんと二人きりで過ごしたいよでもみんなとだって一緒に過ごしたいだって私にとってはどっちも同じくらい大切でだからそこに優先順位なんてつけたくないしどっちかなんて選べないよあごめんひよくんが一番だって言えなくて。 の気持ちも考えなきゃだよね。本当に私と二人きりの時間増やしたくないだよね。一緒に授業も受けられないし学年も違うから教科書の貸し借りもできないし。となると会えるとしたらやっぱり昼休み。 のことは気にしないでくれ。 ぶっ飛ばすよ。なにその不安そうな顔。 はし、僕たちもそろそろ帰ろうかな何のことかなまあ変な誤解させてもユキコに悪いし本当のこと言うけどさ勘違いするなよ別に食べたら死ぬようなものを作るわけじゃないただ 美味しく作れるものもあるらしいけどさすがに弁当には期待できないと思うしてるでもじゃあなんで美味しく作れないかってことだよなそれは私たちにもわからないんだよね多分だけど純粋に味落ちなんだよ 日を苦くないとか言ってユナのことはめたじゃん なくても、彼氏の務めってやつがさうんうんこれなら大丈夫そうだねそれじゃあクズミ、ユキコのことは頼んだぞ一応胃薬は用意しといた方がいいよ お弁当用意してないのにお昼まで待つの <music> おおあそれとね清志郎今日なんだけどお母さん友達と映画に行ってこのまま夕飯食べてくるからお父さんも会社の飲み会があるらしくて夜はあなた一人なのよ。 わかるわ玄関に2,000円置いとくから出かける前に持って行きなさいお父さんもお母さんも外食するのにあんただけコンビニのお弁当だったらノーと言うでしょ無駄遣いさせるためにあげたんじゃないんだからちゃんと食べなさいそれだけあればお昼の足しにもなるだろうし。 から変なこと吹き込まれてないどうみんなからキヨくんにって胃薬を渡されたんだけど別にいいけど今日は胃薬なんか必要ないぐらい美味しく作ってきたんだから何か何か言った ばんでしょ <laughs> もうちょうしいいんだからなーはいあー、うんどどうかなおいしい

しっともらいたかったのにさなんてねありがとう、キヨくんたぶん私、これ一人で食べることになってたらきっと泣いてた好きな人に手料理を食べてもらえるって 準備を始めちゃうキ、ね、ヨくんは先に着替えてきてもいいんだよあのさあんなお弁当作っといてどの口がって感じだけどもしよければ明日リベンジさせてくれないかな あれでもちゃんと味見してるんだけどな。本当にしてるんだってば。ただ私極度の甘党であり辛党でもあるから、ちょっとだけ人と感覚がずれてるみたいで。例えの仕方。さすがにそれはひどくない。 でも明日は気をつけるからキヨくんに本当においしいって言ってもらえるように頑張るから <noise> ああ聞いたのでもお弁当にはちょっと無理かな。 使っちゃっていいかなうん、ありがとうそれじゃあ、ちゃちゃっと作っちゃうね うわほら愛情ってことにしといてそんなことしませんいいでしょストライカレーは美味しくできたんだからあいいっそうそそれって毎朝お味噌汁素的なやつ 世界まともに作れない私じゃやっぱりダメだよね面倒くさくてドライカレー以外作れない子は嫌い